昨年その40年の節目でございました。そういった中でも県に達しております。沖縄県民の意識は申し上げまして、私の挨拶といたします。どうもありがとうございました。共存会です。共存まさに、言うならば平成のですね、沖縄一揆であります。そういう安倍総理が入ってまいりまして、小長さんには、また改めてお話をしてもらって、